イケメン入りまーす。シュ、どうも。YouTube 柱筆頭、スバタコウタロウ。私の使用する呼吸法は、底辺の呼吸法。15代ね。底辺柱、スバタコウタロウです。はい。今日はね、ちょっとね、真面目なお話をします。で、それ何かっていうと、親友の罪、どこまで許すというテーマですね。うん、まあ、簡単に言うと、友達とか知り合いじゃなくて、親友ね。親友だからね。親友。もうこいつに裏切られたら、もうこの世の誰ももう信用しなくていいや、みたいなレベルの親友ね。うん、親友が罪を犯したとして、どこまで許すかっていう話ですね。駄菓子屋で、10円の風船ガムを盗みましたと。1個ね、1個10円の風船ガムを1個盗みましたと。それを打ち明けられたら許すか許さないか、条件付きで許す。その条件は、今すぐその駄菓子屋に行って、980円分駄菓子を買って、1000円渡してお釣りをもらわずに帰ってこいっていうね、ことですね。うん、10円のもの盗んだんだから、20円分お釣りを置いてこいとで、二度とやらないことを前提で許します。はい。コンビニ強盗ですね。コンビニ強盗しました。で、未遂に終わって、金も取ってなければ、誰も傷つけてないと。許すか、許さないか。アウト。なんでかっていうと、まあ、刃物を仮に突きつけたとして、まあ、怪我させてなかったとしても、もし相手がね、勇猛果敢な人だったら、この野郎って取り押さえに来た時に、もしかしたらね、もしかしたら刺しちゃってたかもしんないね。刺したっていう向こうから刺されに来ちゃったかもしんないし。それにもし相手が、まあ女性の方とか気の弱い方で、まあ対人恐怖症になって、もう一生働けなくなっちゃうとか、一生家から出れなくなっちゃうとか、そういうこともあるかもしんないから、未遂に終わろうが到底許すことはできませんね。はい。うん。まあ、当然、まあ、自称ね、進めます。まあ、レイプとかね、性犯罪ケースね。まあ、言うまでもなく、一発アウト。なんでかっていうと、まあ、もともと僕はね、性犯罪系はね、許さないんでね、はい。でも、ある意味、レイプっていうのはね、相手の心を殺してるんでね、まあ、殺人と変わんないですよね、はい。もし、まあ、親友が、まあ、レイプしましたと。言ってきたら、まずボコボコにボコして、手足縛って、警察署にね、連れてきますね。うん、で、そんなやつをね、親友としてそばに置いてしまった自分の、目が節穴だったっていうことでね、まあ、自分の人間としての未熟さをね、一生悔いて恥じて、懺悔しながら生きていきます。はい。で、次はね、殺人ですね。殺人。人を殺してしまった。これはね、俺の中だとね、俺の中だと、レイプより罪は軽いです。はい。で、状況によるんだけど、咎めない場合もある。例えば、まあ、俺の親友の、まあ、嫁と子供が、未成年とか、あと頭のおかしい人に殺されちゃって、未成年であるが家に、まあ、少年に3年入って終わりだとか、もしくは、精神疾患があったとかで罪に問われなかったりとかして。うん。でも、嫁と子供は殺されちゃったと。うん、許せないよ。つって、まあ、その犯人を殺しちゃったとして、それを俺に打ち明けたとしても、俺は多分、咎めない。うん。まあ、捕まっちゃうかもしんないけど、まあ、捕まると思うけど、別に自首も進めなければ、咎めもしないですね、俺は。そのパターンだったらね。うん。まあ、社会的にやっちゃダメなことかもしんないけど、俺は咎めないっていう、そういうパターンはね。うん。だから母子殺人事件とかあったじゃん。母子殺人事件とか、あと、コンクリート殺人事件とかあったじゃん。その、犯人のことを、被害者親族が、犯人を殺したとしても、俺は一切責める気が起きない。咎めないですね。ただ、純粋に、あいつの顔がムカついたから刺して殺したとか、うん。俺の好きな女を捕られたから殺したとか、まあ、そんなやつそもそも、そばに置かないけど、そういう理由で殺したんだったら、問答無用で、豚箱に入ってこいと。うん。まあ、なんならね、死刑になってこいと。まあ、突き放しますね。はい。まあ、そんなわけでね、お分かりいただけたでしょうか。私のね、価値基準はそんな感じです。
はい、ということでね、テーマ集が変わります。じゃあな。